さあ、そして本番列は最大特徴でございます。背負い上手を持った女性の頭の踊り。有名で本場列の皆さんです。そして阿波踊りを踊り込んでまいりました。藍場浜演舞場最終日、さあ9のから本場列、そして阿波踊りでお楽しみいただきましょう。最後まで熱戦本当にありがとうございました。